ではでは、今日はですね、インスタライブ、11月の初旬ということで、今月の受注商品をメインに、お話をさせていただきたいなというふうに思います。受注商品がですね、先行受注でネットの方で2型、ございます。で、それ以外はちょっとアウターだったりとかの合わせでちょっとご紹介をさせていただきたいなというふうに思っておりますので、どうぞ本日もよろしくお願いいたします。ということで、私たち、着ております。セシャアムンゼンでございます。セシャアムンゼンです。皆さん言えますか？私はやっと最近言えるようになったんですね。セシャアムンゼンの、アムンゼンジョーゼットプルオーバーですね。はい。でこちらですね、これですね、もともとは、16,500 円の、価格になるんですけども、こちらですね、11月の15日までの、受注、ちょっと期間がね限られてるんですけど、その期間にご予約されたお客様のみに、10% オフの価格ですね、14,850円での販売価格になってきます。で、店頭の方もですね、こちら、店頭サンプルございますので、店頭でも同じように、スタートを切らせていただきます。で、こちらですね、じゃあ商品の説明をさせていただきたいなと思うんですけども、今私が着ております、こちらですね、正式名称ブルーグレイでございます。でこちらがブラックでございます。でこちらがグレイベージュですね。こちらです、グレイベージュですね。この3色に、なってきます。で、セシャアムンゼンはもう毎年人気で、春夏とか秋冬、春と秋のスタートの時に、したりするんです。今年秋のスタートがなくて、今回、11月の、スタートで今回させていただいてるんですけども、去年はちょっとグリーンだったりとか、ちょっとモスっぽい感じの色がね、ダーク系だったんですけど、今回はサックスを、サシカラーに入って、こちら定番のグレーですね。グレーベージュですね。で、ブラックが復活したんです。ブラックは、1年、2年ぶりぐらいです。2年ぶりですね。2年ぶりのブラックになりますので、これがね、やっぱりね、使えるんですよね。で、私がですね、基本的な形はね、変わってないです。で、私ね、今回、いつもインをしない女なんですけど、今回インをしてみております。こういう感じでございます。私、このパンツの時は、ここがね、結構ね、ゆったりあるから、こう、インした時とかでもバランスが取れるんで、インするんですけど、インしなかった時もこれぐらいの長さです。結構ね、長さがあります。前ですね。そうだな。どのくらいだろう。で、そう、お尻は完全に隠れて、そう、後ろはね、お尻も隠れます。そう、後ろはね、グッとお尻隠れて、結構長いですよ。そう、長いです、長いです。だからチュニックと言われれば、チュニック丈かなというふうに思います。で、例えばこういうふうに前で出すスタイリングの時はベストが相性が良いんですね。ちょっといつもの私のこちらを着させていただいておりますね。10月の中旬ぐらいにね、私これを買って、ファーベストを買って、皆さんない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 って言ってたけど、これ良くないですか。このベストを着た時にちょうどね、ここがね、シャツが後ろもそうだし前も出るんですね。でこれがね、やっぱりちょっと長さを出してることによって、こういう重ね着の時のやっぱりね、ポイントになってくるっていうので、この長さがね、すごく重要になってきます。で後ろも思い切りグッと長さがあるので、これ自体もしっかりね、長さはあるんですけども、重ね着した時のポイントになりますよっていうところです。なので普通のお持ちのベストとかでもいいですし、もうつ、あの通常のセーターだったりとか、ニットのものとかにも重ねて使っていただくといいかなと思います。でこの色が今回新しいカラーになるんですけど、サックスのブラウスって出ますよね。春夏とか必ず出てくるものだと思うんですけど、それよりもちょっと白めのタイプです。これがかなりブルーだとかなりカチッとした印象になっちゃうんですけど、ちょっと柔らかめの印象で作ることができております。で、もうこの生地が、透けますかってよく聞かれるんですけど、透けないんですよね。そう。透けないで、ちょっとね、こう、シャリ感のあって、もう扱いがとにかく簡単で、このリムがね、もう気持ちいいんです。もう超ソフト、もう超ソフト、この柔らかいですよね。そう、これがね、セシャムンゼンの、いや見頃がデザインでしょって思うんですけど、このね、気持ちよさがね、他のね、袖まくりのね、よくあるんです、あるんですけど、この気持ちよさはね、あんまりね、他にないんですよね。で最近僕も多いんですけど、そうそうそう、ここが一番柔らかいですね。これがね、気持ち、毎年気持ち、毎年気持ち
毎年毎年同じあのものを作ってるんですけど、あもうこう今回も気持ちいいねっていうものになってまして、形は基本的には一緒ですね。こういう形で前の方に栗が入ってて、そこからお袖が入ってます。こう分かりますかね。こういう形でお袖を作ってるんですね。こういう形で、あのこの中に身頃がクーッと入ってきますね。で背中はこの感じです。まっすぐボタンで、なので下ちょっと上げても使えるしっていうところですね。で今大坪が着てるのがこちらがブラックになります、はい。まあ、ブラックがあの今日ブラウスではあるんですけど、こういう風にちょっとお袖上げたらもうカットソーみたいなすごいねカジュアル使いがねできるんですよね。そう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 、重ねてもいいしっていうところで、若干透け感はあるんですけど、うん、結局サックスでこれなので、もう、そうそう、大丈夫。サックスでこれだから、でも軽さはあるんですね。なので、それこそ今から、あの、ニットとかの重ねが絶対出てくるので、その時に、いや、100%のやつをね、着ますかって、アイロンかけますか、かけません。私はかけたくありません。なので、これを持っておくといいんですよ、っていうことなんです。かけたくないんです、私は。なので、もちろん肌にね、あの、した時に、まあ、コットンはコットンで全然いいんですけど、コットンもね、正直そのアイロンパチってかける必要じゃないんですけど、あのパンパンで全然いいんだけども、それだったらこのノンストレスの、ジョーゼットタイプのものを使っていただくのがいいんじゃないですかっていうところですね。着られる両前でね着ることできるんですけども、両前で着る場合は失礼いたします、こっちの方が長いので、で前そうそう、あ着てきて、長いからその時の着方のポイントがあるので、ぜひともねちょっと見ていただきたいなというふうに思います。そう、両前でね全然着れるんだけども、後ろの方がちょっと長くなっちゃうから、もうそれこそあのインした方がいいです。インして後ろがちょっと短いって言っても通常の長さではあるので、前と後ろのものでバランス取った方がいいですね。だから前が長くて後ろが短いとどうしても前後ろ着てるみたいな感じでどうしても見られちゃうので、その時はちゃんと前でインをしていただいて後ろに流すっていう方法で、着ていただくといいんじゃないかなというふうに思います。今ちょっと大坪が着てもらってます。で、こちらが、これはね、あのわかりますよね。なんか、あ、使えますよねっていう。なんか、あの、ベージュでも、なんていうのかな、明るいベージュとかではないので、ちょっとグレーっぽい感じになってくるので、すごくね、使いやすい、ベージュ系のカラーになってます。グレージュですね。で、大坪さんが来てもらってます。私言いましたね。あの、前入れてくださいねって、ちょうど入れてます。前入れて、前をちょっとこう、後ろですね、ここのところを開けて、2個でも1個でも開けて、ちょっと後ろに、2個開ける？ 2 個開けて、ぐっと開けたら、ちょっとまた違くない？違くないで、あ、でも、そうそう、そうそうそう、このぐらいで合わせて、違うって、失礼いたしました。違いますよね。誰でしょ、大坪さんに言っちゃってる。そうそうそう。で、分かって入れたらいい。そうそうそう、後ろに抜いて、で、後ろはこのぐらいです。で、結局、これが前なんだけども、これが後ろになった時でもね、割とね、結構長さあるんですよ。私の身長のお尻が長いから、そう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 。で、ね、こっちだと、これが結局、結構入れてるよね。入れてます。かなり長いんで、そうそうそう、もうググッとちょっとつまんでこいって言って入れるぐらいの感じで入れてもらった方がいいです。これのまんまでもいいんだけど、こうなってくると、あれちょっと、ちょっと前から、ね、皆さんどこ行ってんのみたいになっちゃうんで、これ入れてください。あとはここをちょっと開けてちょっと結んでこう端っこの方につけるとか、あのそういう着方とかがいろいろできるので、あのこれはもう両前で一応着れるようにはなってます。で、可愛いよねこの襟焼きとかさ、そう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 、内側で、でジョーゼットだからいくらでもね生地がね柔らかいんでできますので、そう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 。で、この期間だけの 10% オフです。15日まで、はい、通常は本当はならないものなんですけども、今回はちょっとなりますよっていうところで、ぜひともちょっとぜひに合わせていただきたいなと思います。もう、うん、のモスピンクっぽい色を持ってます。シワになりにくいし、ジャンスカの下に来たりしてます。そうそう、言って言って、もう皆さん持ってらっしゃるでしょ。もうこれの良さもぜひともここにね、ぶわーっと書いていただきたいんですけども、乾く、もうすぐ乾く、もう旅行の時とかちょっとこうやって洗面所で洗ってプシュッシュッてして、あのちょっと干しといて乾燥しとったら一日で乾くから、もう旅行の時シワにならないし、持ってらっしゃる方いらっしゃいますので、あとはカラーです。カラーをどうするかです。私たちも持ってるんです。じゃあ今年のカラーはどうしようかなっていうぐらい、やっぱ定番の、あの使いやすいアイテムになってます。生地も変わりませんので、ぜひともこちらですね、ジョーゼットタイプのシェシャームーン全3色展開になっております。通常は 16,500 円です。予約期間15日までが1万と4,850円。
うわ、言えた。言えた。いつも言えないんだけど、今日今回は言えましたっていうところでご用意をさせていただいております、はい、っていうところですね。で、今ね、大坪がね着てる、パンツもちょっとねご紹介をしていただき、していきたいと思うんですけども、こちらですね、マルシャルテルの、あれです。ワイドでセミワイド、セミワイドの両面機能のセミワイドです。両面機能のセミワイドね、ちょこちょこお店の方に来ていただいて、入荷したら教えてくださいって言ってね、言っていただいてるんですけども、入荷しましたよーっていうところでですね、皆さんにお知らせをさせていただきたいなというふうに思います。定番カラーのキャメルでございます。で、こちらがグレーですね。で、インディゴですね。インディゴで私がすぐ言い間違えます。こちらインディゴでございますね。はい、で、もう一回言います。キャメル、インディゴ、で、ブラックですね。で、3色になっております。で、サイズは、1番と2番ですね。はい、で、大坪が2番を履いております。で、私も履くときは、基本的にね、私はね、もうちょっとゆったりめの方があれなんですけど、私も2番を履きます。で、あとは、伊原がいないから、伊原が一番なんですよ。伊原が今日ここにいないんですよ。どこにいるかというと熊本にいるから。ちょっと熊本が、そうそう、中間がいないんですよ。だから伊原に、サタクマ、明日です、うん。明日にね、ちょっと履いてもらおうと思うので、ちょっと見てください。基本的には変わらないです、着丈も。幅的にも割とスッキリ系ですよね。なんか、今年の春ちょっと広かった。そう。今年の春がかなり広めだったんですけど、ちょっとね、通常に戻してます。なのですっきり履いていただける割と定番の形になっております。こちらはね、予約ではなくてもう店頭展開しております、はい、18,700円になっております。カラーがそうです、キャメルとインディゴとブラックです。グレーじゃないです、インディゴ。ちょっとネイビーっぽいっていうか、そうそう、パープルっぽい、ネイビーっぽい、グレーっぽいミックスみたいな、はい、すごくねニュアンス系のすごくいいカラーになってるので、まあ、グレーと同じような使い方もできるし、なんかデニムみたいなそのなんていうかドカジュアルなブルーのインディゴっていう形ではないので、まあ、素材がですね、やっぱりこちらはポリエステルとかレーヨンとかポリウレタンでコットンが入ってませんので、見え方的にはそのなんていうのかな、 ドカジュアルっていう感じではなく使っていただきやすいタイプになってます。でこれ今回ね手洗い可になっておりますので、はい、手洗い可なので、まあ、皆さん手洗いじゃ手洗い不可だよって書いてあっても可のように、うちのスタッフ一同なんですけどかのようにしちゃいそうガチなんですけども、はい、一応そういう形になってます。一応おさらいということです。基本的な形ですね、見ていきたいなというふうに思います。ウエストがこちらですね、折り返しのゴムになってるんですね。ここが折り返しのゴムになって、ここがギャザーになっております。でここにね ゴムがね平ゴムで入ってます。こちらです。ここに平ゴムが入ってて、これが中に折り返してここで留めてあるんですね。なので表に響かないようになってます。であとは結局インした時に女性が何が気になるかって言ったらここなんですよね。ここのところの突っ張りがこう足引っ張っちゃってここ出たら嫌だなっていうか、ここの股の感じ出るの嫌だなっていう方がいらっしゃるんですけど、このパンツに限ってはここにしっかり生地を寄せてありますので、ここの見え方がすごい綺麗、ストーンと落ちてくれるので、パンツの見え方としても非常に綺麗だし、ここにインした時でもそのベルトループだったりとかそのボタンとかもないので、すごくすっきり見えしますよっていうタイプになってます。皆さんあれです、スカート受注されてされてたところと同じウエストの作りになっております、はい、で一応これはポケットありますね、ポケットもあります、はい、でもシルエットを崩さないような綺麗なポケットになっております。後ろも同じ仕様になっておりますっていうところですね、はい、これがテーパードだったりワイドだったりっていうところ、あとスカートだったりっていうので、マルシャルテルの、パンツを定番として出させていただいてるんですけども、今年ちゃんと両面機能で出てきましたよっていうところでお知らせをさせていただきます。こちらも販売開始ですので、皆さん店頭の方に、まあ、冬はね来ますので、必ず、はい、今日ちょっと今週ちょっと暖かいから、そうそう暖かいんですけどちゃんと来ますので、はい、寒さがやってまいりますので、ご準備だけは皆さんねしていただきたいなというふうに思いますというところで、ちょっとねこの私たちのカジュアルな装いにちょっと合うアウターがあるので、ちょっと持ってきていきたいなというふうに思います。で私こっち着ようかな、
こちらです。タテタテキルトの、これマオメイドさんの、アイテムになるんですけど、こちらがね、本体価格が 19,000円、税込み 29,000円、コットンポリエステルっていうところなんですけど、キルト地はね、これコットンですって、こういうキルティングのタイプって横だったりとかこう格子状になってるところが多いんですけど、こういう風に縦なんです。これがねまた可愛くって、ちょっとねショート丈のコートのシリーズで言うとちょっと見え方が違う。お袖ちょっと曲げてます。私を伸ばしてみようかな。伸ばしても全然大丈夫です。この感じです。サックス可愛いね。ちょっとボトムスも買いたくなるね。そしたらね、こうやってね、ね、そしたらデニムのそれこそさっきのさ、インディゴのタイプで合わせても、やっぱこう白に合わせるとすごいサックス映えますね。そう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 。ね、ショート丈になります。ショート丈になるんですけども、まあ、思いっきりなんていうのかな、このぐらいのギュンギュンのジャケットタイプではなくて、一応ショートコートっていう形ですね。可愛いですね。で、一応ブラックです。ブラックもこの感じですね。なんかこの縦のラインがすごくやっぱり効いてるんですよね。で、前のところですね、この全部が、こういうコットン素材ではなくて、前のところはですね、このニットを挟んでます。ニットで、こちらもなんですけど、リブニットを挟んで、ここボタンが付けれるようになってます。で、ノーカラーでサイドです。サイドのところもリブ仕様になってます。ここもですね、お袖がここ、わかりますか？ここがリブなんです。ここがね、あることによってね、やっぱ動きがしやすいですね。そうそう。ここのお袖と、ここの、脇のところにあるだけで、やっぱり全然デザイン的にもおしゃれだし、着心地的にもすごく軽くなります。だから、そのダウンまでいかないよっていう方には、すごくね、こちらがね、おすすめです。で、価格的にもね、19,000円の税込みで2万ちょいっていう形なので、本当になんていうのかな、ジャケット感覚で使っていただけるかなと思って、軽いです。とにかく軽いので、で、今、まあ、寒いって言ったって、ちょっとね、まだ暖かかったりとかするので、中をちょっと薄めにして、こういうのを1枚持ってらっしゃるとすごく便利かなというふうに思います。ちょっとこのタイプで、あともう一つ、もうそのままアウター比較でもう一個ねご紹介をねしていきたいなと思うので、ちょっとボトムスの質問、ボトムスの質問、ボトムスの名で立て立て名前、かわいいですね。ボトムスの質問、ボトムスの質問どんな感じで来てた？このパンツ、ね、もうないよね。もうないけど、ね、ずっと結構売ってたよね。今年の2月に予約販売をして、夏に着れますよって言って、夏に売れたやつです。夏に売れたんですけど、今この気温だし、結構私ね、これがね、シワにならなくって、ずっと履いてますよ。そう、なんかね、着心地もいいから、やっぱりね、私やっぱ受注アイテムが大好きなんですよ。受注アイテム、これもそうなんですけど、やっぱり、そう、受注アイテムちゃんと予約するタイプで、なんかやっぱ皆さん、なんかこの受注企画ってやっぱりスタッフがいいって、これが欲しい、これをやりたいっていうものを企画してるから、あ、分かる分かる、これ私も絶対使えるやつって分かってるっていうのが多いから、買っちゃうんですね。で、結果着るんです。だって私2月から持ってるんですよ。2月から持っててずっと着てるんですよ。で、旅行行ったりとか、そう、オフの時もオフもしてる、着てるから、もう回収、もう回収、買った金額回収しました。元取れましたっていう感じですね。これもね、いつかね、もう今完売しちゃってるんだけども、着丈がちょっと長いって言われたんだけど、私はいいんだけどね。長かったですよね。長かったって言われる方がいらっしゃったんで、ちょっとこれはね、考えてまた作り直せれればなというふうに思ってるんで、ちょっとお待ちいただきたいなというふうに思います。安かったです。そうそう。で、もう一つアウターが、こちらもね、マオメイドさんのタイプになるんですけど、これね、ちょっと商品名がね、ちょっと商品名こちら、iPad はこっちにあるんだけど、商品名が、中綿キルトドッキング A ラインコートなんですね。ですね。ですね。とかって言ってるんだけど、で、コートでございますっていうことですね。この比較をね、ちょっとしていきたいなというふうに思うんですけど、同じマオメイドさんです。同じマオメイドで、キルティングの、コートになるんですけど、わかりますか？全くシルエットが違うんですね。で、ここですね、首の襟立ちがクッと、かしこまった感じでクッとなってて、まあ、スタンドではないんですけど、ちょっと若干首元が、綺麗にパターンでクーッと上がるようなデザインになってます。で、
全止めすると A ラインですね。でこちらの、ね、価格が、これこちらも2万2000円ですね。若干こっちの方が値段するんですけど、上のところがちょっと、圧縮ウールみたいな形になっております。こっちはキルティングですね。でこの A ラインで割とねすっきりめなんですね。で大坪さんも着てもらってます。このまま A で前開きで着てもらってもいいですし、止めていただいてもいいですよということですね。でこれとさっきのものと何が大きく違うのか、それは見た目は違います。大きく見た目も違うし、どういう風にしたいかによるんですけども、綺麗にしたいならこっちです。例えばそれこそ卒業式が待ってるだったりとか、ちょっと結婚式があるんですとかっていう時には、こういうちょっと綺麗めラインの方が、で特にスカートの時とかでバランスがいいじゃないですか。ロングだとちょっと持っていくのあれだしっていう時にすごくいいです。あとはお袖付きが違います。お袖付きの何が違うかっていうと、ちょっと着比べてみますね。こっちの方がですね、割とねキューッとお袖してます。脇のところとかの見え方もちょっとここが入るんですね。でなので、そうそう、小柄さんは、あ、もう一回着てみていいよ。小柄さんはこっちがいいです。こっちの方が、小柄さんはこっちの脇の方がキュッとしてる方がいいです。こっちだとですね、ちょっと結構広い、そうそう、広めだから、わかります、ここも全然この感じです。このここの感じなので、広めなので、ちょっとね着られてる感が出る可能性がある。なのでいつもショートコート可愛いし、ちょっとフレアのタイプとか持ちたいんだけど、ちょっと着られてる感じにどうしてもなっちゃうんだよねっていう方は、こっちの中綿キルトジャケット、こっちの方に合わせていただく方がいいです。で私が着てもその腕のところきついかってそうでもないので、全然小柄な方とかでもちゃんと中通常の方、95サイズの方でもすっきり着ていただけますよ。だからお袖の見え方がどうしたいかっていうところで合わせていただくといいかなと思います。これ結構幅ありますもんね。本当なんか今っぽい、なんか、そう、超カジュアルに着る感じなので、そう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 、ブルゾンコートなんか感じですね。こっちの方がジャケット感があるので、ちょっとこっち、そうそうそう、しっかりね、中も裏付きのねコートになるんですけど、気持ちがいいんですよ。伸縮性があるんです。裏が伸びないものってすごくあるんですけど、こちらはねちゃんとね裏地がね一緒にね伸縮性があるんです。これねありがたい、これすごくありがたい。軽くなってる、軽くなってる。ちょっと、ね、これですね、この感じです。この感じでございます。そうそうそう、で綺麗めになりますね。この時はキャップをねどかしてもらってちょっと綺麗に作ってもらうと、もうこれだけで全然違くないですか。もう帽子ってやっぱ印象違いますね。これだけでね全然違ってきますね。ポケットもちゃんとありますよっていうところなので、デザイン形的には小柄さんはこっちがいいかもしれないですよっていうところで、ちょっと皆さん参考にしていただければと思います。もうなんていうのか、ダウンとかではないので中綿キルティングのタイプになってくるので、ちょっと軽さが欲しいやつも、ちょっとしたお出かけの時とかに着たいよっていう方は、もうぜひともこちらをですねお買い求めいただくといいかなと思います。もう店頭でもやっぱり反応出てますね。なんかちょっと気温下がったから、そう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 、そう、その時に今乗られる方がこの丈感がいいって言われてるんです。福岡の方、千葉の方、車乗られる方は多分きっとこちらがいいかと思いますので、ぜひとも。でもワンピースとのバランスも非常にいいタイプになっておりますので、合わせて見ていただきたいなというふうに思いますというところですね。続いて、あ、私着替えますね。そうです、私が着替えるんですね。はい、わかりました。はい、わかりました。じゃあ私そう、再入荷アイテムが入ってきたのでちょっとバッと着替えてきます。あ、これねっていうのですね。それでは皆さん今日お休みなんですかね。どっからかな。あ、大坪さんのキャップはユニクロさんです。ありがとうございます。そう、受注アイテム見逃せないんですよ。で、今回のこの今着てるブラウスが15日までのご予約になってるので、ちょっとこれ前回気になられてたって方とか、あと色違いお持ちですごい使えたって方は本当におすすめなので、ぜひぜひご予約していただけたらなと。店舗の方もできますし、オンラインでもご予約いただけるので、ぜひぜひお待ちしております。あ、色違い買いました。軽いですよね。あ、アウターのことですかね。ありがとうございます。軽いですよね、このアウター。本当に薄手なので、もう結構今朝晩ちょっと寒くなってきたので、この薄手のタイプはもうすぐに羽織っていただけるかなと思いますので、ぜひ。全止めの時の襟の立ち上がりがいいですね。そうなんですよ。そこまで高さがないので、
ので、あんまり首詰まるのが苦手って方も、こっちのタイプ結構全止めで A ラインっぽく着ていただいても可愛いと思います。すごくスッキリ着れるタイプになってますので、こちらですね。ちょっと店頭の方も数が少なくなってますので、はい、試着にですね、着てください。はい、上手にこれ。はい。こちらでございます。もう朝から在庫オープンした瞬間にこれ入ってましたね。皆さん待ってやったんですよね。そうそうそう。これね、一回も全部完売しちゃって、店頭分もなくって、やっと入ってきたんですよね。そうなんです。こちらですね、異素材やったり変形トップス。あ、これね、みたいな感じです。大坪さん、パンツの丈はどうですか？大坪さんですね、2だったら、大丈夫です。で、同じもののチェックを今から、2サイズで入ってきますので、ちょっと見てみましょうね。で、大坪ぐらいになってくると、マルシャルって、何がいいかって、着丈がそんなに長くないとこなんですね。何がいいかって、まあ、それがちょっと困るって言われる場合もあるんですけど、まあ、セミワイドに関しては、そんなに長からず短からずなので、大坪ぐらいになると、ブーツ合わせがめちゃくちゃ可愛いんですね。で、井原さんとかになってくると、あ、1枚着れるからいいじゃん、みたいな感じで、まあ、両方いい面持っておりますので、ぜひともね、ちょっと見ていただきたいなというふうに思います。じゃあ、ちょっと続いて私の方が先にね、今これ私着ておりますので、ちょっとご説明させていただきたいなと思うんですけども、セブンデイズさんの異素材のタイプですね。こちらはですね、いつぐらいだったかな、秋スタートぐらいの時にご紹介させていただいたタイプになりますね。 12,980 円のタイプでございます。黒だからあるかな。ここはですね、ちょっとここがね、リブでございます。リブになっております。ちょっとこちらで見ますね。こちらがリブになっております。で、こちらはニットになっております。ニット素材、黒だから照明めっちゃ拾っちゃうんですけど、黒になってて、こちらはですね、ポリエステルの生地ですね。異素材の組み合わせになっております。で、後ろはね、こういうデザインになってて、ちょっとなんか塩ビ服っぽい感じの後ろの見え方になっております。で、前はね、ちょっと思い切りグッと短くて後ろに落とすっていう感じです。このトップスすごく良いんですよ。だからね、1枚でもうめんどくさくて、もうあんまりごちゃごちゃしたくないとかっていう、でもデザインとかこれ着るだけでおしゃれに見えるよっていうのがこのアイテムになってきます。やっぱり根強い人気です。なんでかって言ったら、このニットのところが毛玉にならないんですよ。で、ここですね、お袖もしっかりリブになってます。ここもニットなんですね。でもここは伸びないんです。でもちゃんとここがニットになるので、ちゃんとお袖だったりとかの伸縮性、着心地っていうのを損ねないで着ていただけますよっていうタイプになります。本当にね、着心地がいい。で、これは一色です。一色のタイプになっておりますので、もう黒しかございません。こちらですね、 12,980 円です。ネットの方ではパンツで組み合わせをしておりますので、ぜひともちょっと合わせて見ていただきたいなというふうに思います。これ在庫今いくら入ってるのか。5枚か。結構入ってるよね。もう5枚のみだもんね。そうですね、のみです申し訳ないです。なのでもうこちらですね、見ていただきたいなというふうに思います。で、大坪さんちょっと来てもらいました。大坪さん、ちょっとワンピースにね、ちょっと合わせてるんですけども、こちらチェックのパンツです。チェックパンツ、こちら同じ、さっきの、肝、両面肝パンツのチェックバージョンです。で、こちらはですね、表は、割とね、つるっとした感じです。両面って言っても、ちょっとこっち、なんていうのか、思いっきり、肝がボワーッと出てる感じではないです。で、後ろはしっかり肝。ここが見えるから、ここもすんごい希望なので、ありがとうございます。このトップス100点でしたね。ありがとうございます。いや、これはね、そう、もう、間違いないやつなんで、これ V、V 焼きなんですけど、これなんですよ。この、わかります？ポイントを、ここにちょっと上げて、横に流して、後ろに持っていくっていう、この着方がなんかちょっと、なんか僕なヌーディーな黒なんだけど、ちょっとヌーディーなこのね、襟元が大好きなんです。やっぱり着心地がいいので、この上からアウターも着れるので、ぜひともちょっとこれ見てほしいなというふうに思います。ごめんなさいね、入れ替わり立ち替わりという感じなんですけども、こちらが同じタイプになってるんですけども、裏肝です。こっちが裏肝で、こっちもちょっと若干ちょっとなんか肘感はしっかりあります。もう冬用のパンツです。で、大坪さん2でこれなんです。着丈どうですかっていう時に、足首はちらと普通の人が出ますよ。そうそう、出るだからね、ちょっとね、大坪なんですよ。大坪しかいないのいないんです。で、今日ね、井上さんって言って、井原さんよりちょっと身長高いぐらいかな。あんまり変わ
買わないか。で結構かなと思ったらちょっと今日風邪をひいてしまっちゃってですね、もうなのでもう伊原に託します、はい、明日で、あと今日川越でインスタライブするんで、時間があれば、あ、でもスカートだもんね、川越ね。そうなんです。そうね、ちょっと時間がない可能性があるので、ちょっととにかくあの伊原さんには来ていただきますので、はい、伊原さんと見てください。で、大坪さんの身長は170センチなので、70センチでこれですね。足元見てください。これ、ブーツ合わせが最高にいい丈なんですね。そう、あの、これがね、もうちょっと長いと、まあ、ブーツじゃなくって、まあ、ローファーだったりとか、パンプスとかスニーカーかなっていう感じなんですけど、これがね、やっぱり、もう、どっちにしろこれ、肝タイプですので、絶対に着るのは秋冬になってくるので、その時にブーツに合わせるボトムスとして着ていただくのはどうか、どうでしょうかっていうところで、やっぱり可愛い、そうそう、今年も可愛いです。あ、そうそうそう、3色あるので、あの、また違います。去年のチェックとね、またちょっと違ってくるので、ぜひともね、ちょっと見ていただきたいんですけど、大坪さんが、着てるカラーが2色ね、チェックが出てて、もう一つね、あの、思いっきり元気なカラーが出てきてますので、ちょっとそれもね、合わせてね、見ていただきたいなというふうに思います。はい。カンニングしてます。はい。私が履いてるのが、うん、ブラウンチェック。ブラウンチェック。これがブラウンチェック。ブラウンチェック。ブラウンチェック。はい、はい、でこちらがネイビーチェックです。ネイビーチェック、これとこれが一緒、なんかちょっとグレーっぽい、柄がね、紫っぽい感じ、ね、そうそう、柄がね、基本的にグレーチェック、ネイビーチェック一緒です。でこちらが G チェック、グリーンチェック、グリーンチェック、G チェックって何やろうと思ったら、グリーンチェックで、グリーンチェックです考えてすごい考えてそのまま読んだんですグリーンチェックじゃない、 G チェックです。グリーンが入っております。こっちとこっちはね、ちょっとチェックの作りがちょっと違って、デザインが全く違ってくるんですけど、こちらの、ブラウンチェックとネイビーチェック、ネイビーチェック、ネイビーチェックはあの同じデザインになってます、はい、グリーンチェックだけちょっと違った感じになるので、ちょっとあのまたあのトラッドな感じの印象になってくるの で、ね、そうそうそう、ブラックとかでこうやって合わせて使っていただくとおしゃれじゃない、可愛 いです。この組み合わせ可愛 いね、ちょっと明るくなりますよね。かわいい、これで着ていきましょう、これで、そうそう、あれもかわいいです、グレージュ、あ、そうね、これとグレージュ、セシャムーゼに合うのよ、これが、え、かわいいですよ、これ、この合わせ、こうやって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 着ましょう、こうやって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 着ましょうっていう感じですね。これ、セシャームズは予約ですね。ということで、ボトムスがですね、このマルシャルテル、もう一気にこのチェックと、通常の無地のタイプと両方入荷が本日よりスタートしたということでですね、はい、あの、皆さんお待ちかねいただいてたかと思いますが、こちらですね、もうあの通常のタイプのものになりますので、ぜひともちょっとこれチェックしていただきたいなと思います。店頭の方でも履けますので、この3連休ちょっと暖かいんですけども、あの、必要なものになってきますので、必ずね、ちょっと合わせて着ていただきたいなというふうに思います。で、続いてこれが最後じゃない、最後ラストニートね、バッグのところだから、あ、そうです、そうそう、ちょっとね、最後にね、バッグをご紹介していきたいなと思うんですけど、ちょっと間でね、もう一つ受注の、こちらも、今月の受注で、これはですね、1ヶ月間受注取るんですけど、店頭にね、サンプルが届くのが、全国の店舗に届くのが10日になります。来週の金曜日にこちらのワンピースの、受注ですね、あの、セシャムンゼンは店頭にもうすでに届いてるんですけども、こちらまで10日にしか届きません。なんですけども、今回ちょっとインスタライブをするということで、福岡だけちょっと早めにね、ちょっと在庫入れてもらって、ライブ用にちょっと在庫入れてるようなだけなので、店頭は、来週の金曜日に、あの、実際のものを触っていただけますっていうところで、ワンピースご用意しておりますので、ちょっとこちら説明していきたいなというふうに思います。ちょっと私ね、これ着てきますのでお待ちください。じゃあ、大坪さん、先に始めてもらってていい？始めます。はい、じゃあこちらのワンピースのご紹介です。先ほどのブラウスがこちら、セシアムンゼンフルオーバーですね。で、こちらの方が、こちらのワンピースがナチュラルクロス3ウェイワンピースという名前になってます。で、こちらの方が、お名前の通りなので3ウェイで着れるんですけど、またエンドマネージャーは別の着方で着ていただくんですけど、私はこういう後ろボタンが全部下までついてる形になってて、前後ろで着れるのをボタン後ろで前シンプルに1枚で着てる感じになります。で、私の身長で、
サイドに結構スリットが深めに入ってるので、膝ぐらいかな、膝ぐらいまでスリットが見えますか、こんな感じです。なので私の身長をちょっと高身長の方とかだと下にパンツを合わせて着ていただくような着丈になっております。で、もちろんこちらのタイプもこういうお袖がリブの形になってて、結構さっきのセシアムンゼンのタイプはこれぐらいのリブの長さなんですけど、こっちのタイプは結構長めでしっかりリブが入ってるので、これぐらいですね、ギュッと上げていただくと上からこんな感じで落ちる形になっております。はい。で、そうそうそう、これがね、色違いのこれがブルーなんですけども、スリーウェイになってくるので、これちょっとボタン外してきたんですけど、私通常のカットソーと同じボトムスで合わせてるんですけども、これにね羽織で使えるんですよ。両前っていうのがその前後っていうか、この後ろですね、これで合わせれるようになってるので、この羽織で着るのが超優秀じゃんっていう形で、そう、こういうなんかさっきのチェックもそうだし、こういうドットとかもそうなんですけど、どうしても秋冬って羽織だったりとか、まあ、こういうロングものとか合わせた時に結構ねポイントになってくるので、こういうちょっと派手めのパンツとか柄物をお持ちだったら、こういうのを上からパッと合わせて、その柄差しで使っていただくのもいいですし、上カットソー着て、上これ羽織でね使っていただくのもいいじゃないですか。でこれが通常価格が失礼いたしますね、税込みで18,700円なんです、はい、それが 10% オフで 16,830円なので、めちゃくちゃいいですよね。やっぱ10は大きい。でこれが3色で、私が着てるこちらが、ダークブルーですね、ダークブルー と、グレージュ と、グレージュと、あと一つブラックちょっと持ってきます、ライトベージュ、ライトベージュ、ライトベージュです、ライトベージュですね。で、3色、もう一つがブラック、ブラックの3色になってます、はい、で私前回 V ネックワンピースをご紹介したと思うんですけど、 V ネックこれ 黒もそうだし、これリブだしっていうところで、 V ネックワンピースは両面着れないんですけど、 V ネックワンピースとこれの大きな違いというと着丈になってきます。で、V ネックワンピースは、だいぶ着丈が長いよね。長いです。そうそう、だから長い方がいいよっていう方は V ネックワンピースの方を選ばれてください。こっちになってくると、全然大丈夫、ボタン閉めたのみたいですね、全然大丈夫ですっていうよりも、着丈がこのぐらいです。ちょっと、まあ、短いって言ったってスリット入りでこれだもんね。そう、昨日、ね、そうそう、別のスタッフでタイツでもいいよねっていう、うん、そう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 、タイツとかにロングブーツとかでスリットが入ってるから、もうの素肌の素足が見えるのがちょっと嫌な方とかはもう、それがいいです。濃いめのタイツとかでブーツで合わせるのが一番いい。この生地がめちゃくちゃグレードが上がってて、前回より、うん、なんかツヤ、そうそう、ツヤがあってて、前回よりもねちょっとね柔らかくなってます。結構前回ちょっと重めのタイプだったんですけども、しっかり柔らかめのトゥルトゥルって、そうそう、ほんとこのトゥルトゥルがねめちゃくちゃ使えるんで、私もねこの手のタイプはねもう毎年っていうか、まあ、ないから、去年は V ネックだったんだよね。そうですね。今年はじゃあこれかな、やっぱりね、そうそう、すごい感じで着るめっちゃ着るんですよ、この手のロングのワンピースって。下を変え、中を変え、そう、いろんな着方します、ね、そうそう、制服みたいな形で着れるから、そう、こんな感じです。そうそうそう、私が全止めでこれです。全止めでも引っかかる感じなしで着れます。そう、私これめっちゃ細く見えるから、そうそう、すっきり見えるそう、形がすごい綺麗で、でスリットのところもこうマチも入ってるから、ビリッて破ける心配もないし、ものすごくね着心地いいです。これネックレスなしにしようかな。これタートル入れてもいいじゃないですか、うん、でこちらですね、よしよしよし、ラグランスリーブですかって。そうですね、ラグランになってきます。でもラグランでもね、太めのラグランっていうよりもね、割とすっきりめのラグランなので、これにベスト、ワンピースにベスト、かわいい、うん、ワンピースベスト、かわいいかな、
ないの、これでいいじゃん、これがいいよね、そうそうそう、これがいいよね、そうそう、でこれあのタートルネックとか入れて使っていただいてもいいので、一応これはあの同窓会だったりとか、あの12月の、一応これ11月の、11月いっぱい予約になってくるので、お渡し12月になってます。で、もうそれこそ謝恩会、謝恩会、忘年会がね、忘年会とか決起集会とか、はい、まあクリスマスだったりとか、まあそういうシーズンになってくるので、その時に何着ようかなっていう方多分いらっしゃると思います。でも V ネックワンピだったらちょっと長いしっていう方とかは、もうこれ予約をされていってください。そしたらもうこの両前で、ま、こっちを前にすればワンピースで着れるんです。すごい綺麗にできるんですよ、ね。で後ろこれです。後ろこの感じなので、別にバックスタイルがボタンだったら、これデザインとしてもう ありじゃないですか。で前はこのシンプルなタイプなので、アクセサリーをちょっと生えさせてやる。そうそうそう、ベルトも可愛いと思います。であとは中にタートルネック着たいときはこっちを前にしたらいいです。こっちを前にして 2,3 個ボタンを開けてタートルで合わせていただくと、それだけで着れるようになってきますので、ぜひともちょっとこれはね、皆さんお持ちだと思います。ベストだったりとかジャケットだったりコートだったりとかのインの時にすごく使いやすいアイテムになりますので、ぜひとも合わせてみてほしいなと思います。他に帰省するのでちょっと試着したいです、ね、あ、ぜひもうお待ちしてます。帰省の方はもう最近ね、すごい来てくださる方多いですね。そう、来てくださる方多いです。この前もあの見ていただいてたら嬉しいんですけど、横浜でね、トワミ買ってたお客様が帰省でね、あのこっちに来られてて、あのトワミに寄ってくださったんです。そしたら私がいるもんだから、もう動いてハテって書き切られた私もと思って、でも分かりますよ、ね、そうそう、お声かけさせてたら、ね、いつも見てますって言って、あ、そうですかって、嬉しいですね。そうだから福岡はね、結構あの東京に行かれてる方が多いから、うんうん、ぜひともこの帰省の年末の帰省の時に、ぜひともこれね、ちょっとあの年末の帰省の時着るのあれですけど、まあ、来あの今月動きやすいですね。そうそうそう、動きやすい、だからシワにもならないし、あのトワミーってやっぱそういう勇気、なんか扱いが簡単なのはすごく嬉しいので、よかったらね、これぜひとも、色もすごく素敵です。で黒も定番でちゃんとございますので、いやもう色もわからんっていう方も黒選んでいただければ間違いなく、そうそうそう。であとはもう、あの、あ、私ね、あの卒業式入学式があるからっていう方はこっちです。もう黒しちゃうと、あのセレモニーになって、セレモニーになるんだけど、こっちの方がやっぱいいですよ、最高が、こっち買った方がいい、高さまでこれぐらいなので、そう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 、うん、あの3月4月の時もこっちのカラーの方が絶対使えるようになるので、それも見越して選んでいただくといいんじゃないかなと思います。っていうところです。コメントで、はい、次のマネージャーが着たセブンデイズのトップスで、矢野さんが着用されているトップスの中にハイネックの重ね着は可能ですか、うん、あ、いけますいけます、うん、あの V なので、あの今ね、さっきの時はちょっと後ろに下げてたので、ここの V のポイントが上がってたと思うんですけど、肩をちょっと前にしてもらうと V のね、あの深さがねちょっと出てくるんですよ。で深くって、タートル着るのもいいし、別に今は割と浅くてもタートル、前まではあの狭いのにタートルを着るとちょっと窮屈な感じであんまりって思ってたんですけど、今ね割とちょっと狭いものにも中量ちょっと出すっていうのがすごくトレンドになってるので、あの V は十分にね、中にタートルネック、チュールでも通常のタートルでも着ていただけるデザインになってるので、あの私もあれだって一緒にしたらだってすごい長く使えるから、めっちゃいいですね。そしたらね、うんうん、ぜひとも決起集会まだ決起集会やったらやりがち集まりがち、年末年始頑張るぞ、えいえいおーってしたいがちできるようになったからですね、最近そうそうそう、あのこの子たちはさ、なんかあのライなんでいい、なんかスマップ、なんかスマップじゃないや、あのなんかジャニーズのあのね、あのいろいろ推し活とかでいろいろ楽しみがあるけど、こっちは別に楽しみいいじゃないですか、そうそう結構いろいろしてる、私決起集会ぐらい楽しみ作らせてよという感じなので、ぜひとも社長よろしくお願いします。社長よろしくお願いします。先ほどの方も千葉からありがとうございます、ありがとうございます、お待ちしております、もう本当に嬉しい、はい、っていうとこですね。じゃあ最後、はい、お待ちかね、私たちスタッフはスタッフワキワキのスタッフワキワキのあのバッグが入荷をしております。ちょっとこちらがですね、そのバッグを邪魔しそうなので、ちょっと脱がせていただきますね邪魔しそう、いやこれがさ、キャンパスになるじゃん、これがさ、すごいさ、色がさ綺麗だから、ちょっと前も開けて、ちょっとね、うん、
ね、通常のスタイリングで邪魔をしないそうそうそう邪魔をしないスタイリングでね、ちょっとやっていきたいなというふうに、オンライン見ていただいた方は何だこれって思う。そうそうそう、オンライン限定ですね、フリルバッグをね、今回ね、ご用意を、どれがいいどれがいい、お客様どれがいいですか、私この色とこの色とこの色があるんです。だからどれがいいかなと思うんですけど、まあ、とりあえずブラックしようかな。ブラックどの色がいいかな、そこで決めるの買うんかいって選んでいただく。そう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 、こちらですね、フリルバッグでございます。こちらのね、使い方ができるんですね。で、こちらトラノイさんの方から出させていただいたバッグになるんですけども、もう展示会にかかってて、何これ超かわいいしって言って、そう、写真の時点でもかわいいし、こうやってこう身頃にこうやって耳つけるんですよ、こういう形で、わかります、ボディーバッグみたいな形で使えるタイプになっております。これですね、価格が9900円になっております。で、ここですね、紐つけてるんですけど、カチンと取ります、取ります。バッグかわいい、バッグかわいい、バッグかわいいですよね、めっちゃかわいいですよね。もうこれスタッフワクワク、そうそう、何これみたいな。で、このショルダーを外したら、こうやって手持ちのバッグになるんです。ハンドバッグでこういう形で、ちょっとエコバッグみたいな、ちょっとおしゃれなエコバッグみたいな形で使えます。で、こちらを、もうこのベルト、絵を考えてある、このベルト、これです、この感じです。これをね、ここにこうやってカチってここに通すんです。これに通します、これを通します。じゃあ、で、大坪さんは今赤着てます、赤使ってます。大坪さん赤欲しいね、赤欲しいんで、おしの色、みんな赤欲しいって言ってる、これみんな赤欲しいって言ってる。これ結構あの色濃いめなんですけど、赤可愛いね。でもね、可愛いです。そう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 、持ってきたらすごくいいよ、うん。で、ここです、ちゃんとね、しっかりとメグがあって、ここに引っ掛ける感じで、斜め掛けができるようになっております。こういうボディーバッグですね。これ取り外しも簡単ですね。そう、かなり簡単で、ここで結局こういう形で、まあ、コートとかだとね、これにコート着ちゃうと、このね、ここの輪、ここですね、ここの大型のここなんですけど、ここが狭いとあの引っかかっちゃうんですよ、うん。これがね、しっかりショルダーで、長さが本当に絶妙、かわいい、かわいい。で、これがこっちです。だからどっちにしろですよ、私リュックサック持つんですね、普段は。あのリュックサックにパソコン入れたりとかして、持ち歩いてるんですけど、リュックサック持ってても携帯とかをパッと出すときに、リュックサックこうやって持ってきて、こうやってこうやって前持ってきて開けるの超嫌だから、結果こういうの持つんですよ。持ってますよね。持ってる。持つのよ。サブバッグ1個持ってる。サブバッグ結果いるの。だってその時にノーアクションでだって取れるんだもん。そう、ノーアクションで結果取れるんだもん。で、あともう一つ、私が普段何を使ってるか、リュックじゃないときは何してるんですかって言ったら、ちっちゃめのショルダー、斜め掛けだったりとかを使ってるんですね。こんくらいです。もう本当に携帯とちっちゃミニ財布とっていう形を入れるだけで、そしたらね、何も入らないんですよね。何も入らないからもう困るの。その時にどうしたらいいかって、結果これ持ってる。結果これ持つの。何かしらエコバッグとか、結果これ持ってるんですよ。だから、そうそう、だからいるから、その時に、まあ、サブバッグでもいいし、これ十分にあの大きさありますので、もうなんならこれ1個でも大丈夫なので、そう、こういう形で可愛くないですか。ボディでこうやってつけて、もう持っていくだけで、もうチュールかわいいから、もうぜひとも、こちらね、あの、なんか甘くなりすぎないね。そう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 、なんかね、あの色味の配色もそうだし、このベルトもそうだし、なんかあのチャッチくない、チャッチくない、チャッチくない、なんかよくこういうのあったりとかするんだけども、あの、あ、ちゃんと作りとしてもね、意外としっかりなんですよね。そう、ここのね、キャンバス地がかなりね、しっかりめのタイプになってるので、中はね、もう、あ、でもチャックとか、チャックっていうか、これがついてる、ポケットがついてます。中ポケット1個だけで、あとはもう通常の何もない作り、うん、でポケットがあるだけですなんですけども、まあ、だから携帯とか迷子になるやつはこっちに入れた方がいいかもしれないですけど、はい、一応こちら3色になってます。長さ調節はできますか。これはね、長さ調節はここでできます。ここ、ここのところ、ここだけでできます。今こうやって今伸ばしてるところをギューッとしてもらって、ここに試す感じですね。ちょっとぐっと短くすると簡単よ。これもこの長さもいいですね。この感じも可愛いで、これ紐横にこうやって垂らすな感じも可愛くないですか。この感じ、こうしても可愛い。そう、こうしたらあのちょっと長そうだけど、下の厚く感じでは全くないので、うん、全然大丈夫です。
で、おでんバッグで使いたい場合はグググッとこう長さ出して使っていただくとちゃんと斜め掛けでできるよっていうぐらいの長さになりますっていう感じです。赤好きです。赤好きです。ちょっとこれはスタッフ脇のアイテムでございます。あの店頭でも販売しようかなと思ったんですけども、ちょっとこれはもうあのネット限定で数がちょっと少ないですので、はい、ちょっとネット限定でちょっとご紹介をさせていただきました。最初あの等々は、ネットの方で載っております。まあ使いやすいからパソコンが入るかなって、まあ、入るけどタブレットはギリギリ、そうギリギリ、パソコン入れたら重たいから、もうパソコンなんてもうちょっとそういうのはもう持ち歩かないで、フリーバッグで遊びましょう皆さん。これはお財布とかちょっと入れるぐらい、そうそう入れるぐらいでちょっと遊んでいただくのがいいんじゃないかなというふうに思います。ひまりんさんが休憩室から音なしで見てますが、はい、今多分これ読んでるのも聞こえてないかもしれない。そうかそうか、まあ、しょうがないしょうがない、目の前に座ってライブ見たいです、うんうん、あ、ごめん、はい、狭くるしゃい、まあ、でもあれですよ、池袋ができるから、あ池袋は今度池袋またね、あの池袋面白いけどね、めっちゃ面白かったそれ体験してみたいですよね、目の前に皆さん座ってください。池袋のやつ面白かった。でもすごく私あれすごい面白かったので、また行きたい。バッグ洗えますか。そうですね、これキャンパス紙なんで洗えるんですけども、こちらのチュールのところはあんまり濡らさない方がいいかもしれないですね、うん、もう汚れたところだけもみ洗いでしていただくと、はい、あのいいんじゃないかなというふうに思います。中がどうなってますかってことなので、そうそう、もうひっくり返す、ひっくり返そう、黒だけでも可愛い、猫で見たいです、見たいですよ ね、 すよね、そうなんですよ、もうよかったらこれを見てください。申し訳ないです、この感じでございます。はい、裏返しました。本当にポケットがシンプルなのが1個ついててっていう感じですね、うんうんうん、裏はもうないですね、チュールのステッチがここに あるだけ、まあ、まあこれはもう本当に表に出るだけだから、何か引っかかりも特に何もないですし、逆にこのチュールを叩きでしてるから生地自体はすごくしっかりしてます。でも軽いですよ、軽いです、軽いです、普通にキャンバスバッグとしていただける、ね、このチュールのふわふわ感がすごく可愛いので、ぜひともちょっとアクセントに使っていただくといいんじゃないかなと。ワンピースシンプルだからチュール映えますよね。ワンピースのねシンプルな時にこういうのをね合わせていただくといいんじゃないかなと思います。で、一応ね、送料無料は、1万円からになってきますので、はい、これ1個だけだとちょっと送料かかっちゃうので、もしよかったら他のものと合わせて買っていただくのもいいんじゃないかなというふうに思いますので、シールでですね、そうですね、合わせて見ていただきたいなというふうに思います。これ3色ですね、はい、9900円でお届けでございますっていうところで、今回はセシャームゼンとこちらのワンピースは、通常価格よりも予約期間ですね 10% オフですね、販売させていただきます。セシャームゼンは15日までですね、こちらは今月いっぱいです。ただしお店にこちらのサンプルが届くのが、来週金曜日ですね、10日になってきますので、ぜひともよろしくお願いいたしますというところで、はい、では以上になります。皆様また、11月ですね、店頭の方でお会いできれば嬉しいです。はい、というところで以上になります。じゃあ井原さん、あのパンツね、あの履いてくださいねというところで、よろしくお願いいたします。楽しみですね。以上になります、はい、ありがとうございます。はい、夜も見てください。